あの時最後の力を振り絞ればこの人を振り切れたかもしれない。なぜだ。孤独な目をしていたから。あなたはバウントに狙われている。切ない話ね。誰も幸せじゃない。あったわ、私にも。金の根も過ぎ去る時間もここから見ているとリアリティに欠けるのよ。寂しさはないわ。気の遠くなるような長い間我々は歴史の影を生きてきた。そういった礎のもとに今ようやく我らバウントが。ひょっとして本当はまだ何かに期待してるんじゃないのか。ちゃんと死にたいって感じかな。さてとカリアさん、そろそろ話してくれないか。クインシーが見つかったのだ。我ら選ばれしバウントがより絶対なる力を得るために。へえ、うちのサナキちゃんの霊圧。何やってんだあいつ。どうします。ザラキ、さあよくも隊長。いいかてめえら、去る奴は追わねえ。マキちゃん、やっぱり行っちゃうの？私にはここにいる理由が見つかりません。好きにしな。生かされてんだろうよ。どこのどいつか知らねえけどな。そういう君は何を考えている？いざ！あ、何？エイサー！今日も終わろうとしてるわね。何百年も生きていく私たちに比べて、ずっと昔、私がまだ子供だった頃、ずっとそのことを隠し続けてきた。でもある時分かったの。みんな当たり前のように老いていくんだもの。魔女に違いない。殺すな、殺すんだ。そして自ら命を絶つことを決意したその時、あの人が現れたの。カリアか。神は我々バウントにその至福の時を与えたのだ。でも今は違う。つまりその彼とのカリアとの愛に終わりが来たってことかな。眩しい光のベールで私の目をくらませて。カリアは今はもう数少ないバウントを結集させ。バカな、そんなことをしたら原則として守るべき領域を逸脱することになる。だからこそあなたをここに連れてきた。カリアにそんなことをさせないために。私は彼を許すわけにはいかない。あなたはこれから何をするつもりなんだ。カリアを倒す。でももうあなたに頼るつもりはない。賞賛はあるのか。なぜだかはわからないけど、あなたはカリアの野望のキーパーソンなの。未だ眠れるクインシーの力が秘められている気がする。待ってくれ。そのできるならあなたの力になりたい。お人よしね、見かけによらず。大丈夫。行かないわ。お前の意思は関係ない。お断りよ。続けてき、ゲーテ。サイゲディヒダルク。女の方はいいんだ。私を
かばってる場合じゃないでしょ。ここよ。エサ。やはり石田がここに連れてこられたのは間違いない。石田を取り合ったってことか。バッチー、イチゴ。石田くんの包帯、着替えならもっと能力が上がるのに。だったらお前らお互いに抜いて入れてすりゃいいんじゃね。何よ、教えてもらわなくても分かってたわよ。え、俺は室ヶ谷10番隊隊長山本総隊長殿が本日不在のため、では黒土12番隊隊長より早速経緯を説明してもらおうか。バウントといえば驚くかね。おまけに敵はトラップを仕掛けていったんだよ。もしここに犯人と関係する者がいるなら名乗り出たまえ。これはソウルソサエティ全体の危機管理に関わる問題だ。何か嫌な予感がするぜ。わかったよ。ものすごいお金持ちらしいんだけど。カリアさんはもうあなたを許しはしませんよ。ないようですね。クインシーをご覧になりますか。早速計画を推し進めますか。もう少し楽しみたいと思ってはいけないか。あれだ、5、6、7、8人か。警戒するのも無理はない。誰だ。そこで提案だ。信じられると思うのか。君が理解してくれるまで待とう。親切にどうも。あれ、さっきからなんか方向感覚がつかめなくて。感覚を狂わせるような。着火砲。なんだこいつ。とにかく逃げるぞ。おい。イチゴ。よって我々の方が表に出てきた次第。礼に不礼。死神代行の諸君、ようこそ。死神代行の諸君。てめえがバウントの頭が。私が刈谷仁だ。よろしく。やばい、やばい、やばい、怖い、マジ怖い。こいつの目、嫌な目をしている。石田を返してもらいに来た。どうする。できるさ。サイゲディヒースリード。行くぞ。気をつけろよ。7対1か。集団で戦うなどありえません。刈谷さん、あなたの紋章外していただけますか。好きだらけですよ。石田を見つけたらノバの空間移動を使ってこの屋敷から脱出すればいい。一人がおバカさんみたいな話の流れ。死神。元五帝十三隊十一番隊所属、一ノ瀬真希。出奔した死神か。なぜこんなところに。こいつ強い。君も死神だろ。十三番隊朽木ルキアだ。だが波動の33総括水。なぜバウントに協力している。ザラキケンパチの名を。私は他の隊員のように、そんな私に再び生きる目的を与えてくれたの刈谷仁だ。私はもう一度私の全てをこの男に捧げるつもりだ。このレアツ、黒崎たちが来ている。出なきゃ。ここYeah!
備は終わったのかい。くそ、なんだと。君は脊髄反射という言葉を知っているかい。春歩のこと、なんで知ってる。おしゃべりはここまでです。行きなさい、フリード。逃げた連中を追いましょうか。言うほどてめえの攻撃は効いちゃいねえさ。大したものだと言いたいところですが。悪いな、俺は逃げる気もなけりゃ。月が天将一号カリア様。くそ、どうしよう。とにかく走れ。面白い男だ、フリード。私のお気に入りの館だったのに。このまま全部解体してやろうか。宇田川、カリアさんがここまで我々を率いてきたのは力があってのこと。なんだ、仲間あれか。さあ、私をリーダーとしてひざまずきなさい。カリア、貴様、死神。なんだ。おい、死神が一体なぜ。元11番隊一ノ瀬真希。どうしてそんな奴がバウントに。おい、てめえの体に直接聞けってことだ。やめておけ。おはようございます。どうあがこうが、そう単純にはいかない。どうかひらめけ、自家住み。カリア様、カリア様の仰せのままに。さあ、我らと共に生きよう。彼があの男の挑発に乗ってしまった以上。待て、おやめください、一ノ瀬殿。離せ。間もなくザラキは正式に11番隊隊長に任ぜられた。私は正式に試合を申し込んでいます。てめえに俺は切れねえよ。もし傷の一つでもつけられたら考えてやってもいいぜよ。なぜだ。ツタだからな。なぜ私はここにいる。火事か。何事だ。それでも死にゆく我が皆惜しく。終わりだな、シュア。指一本でホローの動きを完全に封じ込めて。来ないか、私と一緒に。思ったほどでもないか。好きにするがいい。待て、右、左十度、仰角そのまま。はい、
竣工。朽木さん、そいつバウントでしょ。ノバ、サドク、早く行かなくちゃ。黒崎くん、我が麗しいの。グズグズしてはおられん。一刻も早くここを立ち去るのじゃ。シンタ君、そんなにお湯沸かさなくても。お前バカじゃねえな、ぬいぐるみのくせに。よし、これから綺麗にしてやろう。結構いい湯加減。もう少し明るくならないもんすかね。それでソウルソサエティからの新しい情報とは。仮にも技術開発局を預かる私に、これが今現世を騒がしているバウント。バウントとクインシーが激突したことがありました。これを見てみたが、バウントたちは明らかにこのクインシーを狙っている。当時のバウントがあのクインシーを手に入れたかどうかは分からない。その後はどうだったんだ。バウントたちはこれから本格的に人間を襲い始める。そういうことなら地下へどうぞ。あ、俺も付き合うぜ。うれうれ、回転。やめない。お静かに。うるせえ。痛む。いいえ。巻き込んでしまってすまなかった。ウェコムンドに行こうとしてるんだろう。私も生きた人間を襲ったわ。バウントはある時期にごく普通の人間の間に発生した。だからビビってるって言ってんだよ。おっと、いっせいしよう。あ、もしもし。忙しいんですよ。店が忙しいから戻ってこいってよ。はあ、ま、どうでもいいか。すみまる。少々お待ちください。あれ、芝くんまだトイレか。芝くん、お待たせや、スキさん。一つ聞いていいかな。クインシーはフォローから人々を守るため神から力を与えられた一族。誇りか。考えなかっただろうが。少しは覚悟できたみてえだな。さよ、誇り高きクインシー。あの女、今度は死ぬぞ。わしはこれからソウルソサエティに行ってくる。はい。